の場合は、切り出してコントロールするんで、伸ばした足を倒してコントロールする。こんな形です。足を残して小さなやりにくい人は、手からでもできるので、やりやすいのは、自分が座っている状態です。これ腰を残して、形を作って、そのままそれを伸ばしたままを、そして、これは、タイミングのようなんです。それを、ロープの方向に当たって、立ったりする。人の指を使っていたり、本当に変わる。ちょっとやってみましょう。